お菓子作りをいざ始めようとしても、必要な道具がなければ綺麗な仕上がりにすることは難しいです。百一種でも購入できるものもありますが、しっかり選べば、その分お菓子のクオリティも上がります。今回は、お菓子作りに必要な基本的な道具の中でおすすめの商品とケーキやクッキーの作り方のコツをご紹介します。プレゼント用に可愛くラッピングできるものも紹介するのでぜひチェックしてみてくださいね。リストの最初の製品は、ミッキーマウスクッキー型4個セットケニアオ。クッキー生地はもちろんパンやサンドイッチ、ゼリーやチーズ、パンケーキの食品はもちろん、石鹸やクラフトクレーの裁断にも使えるミッキーマウスクッキー型です。ステンレスなのでお手入れもしやすく、刃先が滑らかで、バインド処理されている保護シートがあるので大人だけでなく、お子さんにとっても使いやすいです。リストの次の製品は、ハンドミキサー&お菓子作り道具7点セット貝印。小型のハンドミキサー付きのお菓子作りセット貝印。小型のハンドミキサー付きのお菓子作り7点セット。初心者の方におすすめです。リストの次の製品は、ケーキ型、低セパレート丸型フォックスラン、低版画でこぼこしている、セパレートタイプの型です。ブリキ製で、熱伝導が非常に良く、焼き上がりもふんわりとしていて作る楽しさを十分に感じられます。丁寧なお手入れを続けていくことで長く使い続けることができますし、使っていくうちに味わい深くなっていくので愛着も湧いてきます。リストの次の製品は、基本セット豪華な飾り付けセット117点。回転台やパレットナイフもついた、豪華な117点セット。これでお家でデコレーションケーキも簡単に作れます。次の製品はステンレスパレットナンバー8坂井隆之刃物。昭和57年に伝統工芸品を指定されている坂井隆之刃物のパレットナイフは一流職人がパティシエの要望を参考に作り上げた日本製の商品。締まりのあるステンレスにローズ柄を採用した高級感のある一品ですが、低価格で購入しやすいです。刃渡りは使いやすい 20.5cm で、初心者の方にもおすすめです。次の製品は、アテコ遠藤商事。テフロンタフタに、樹脂、コーティングアテコは20年来の伝統を誇っています。耐熱温度は100度で、熱湯を利用したお菓子作りをしても安心して、使用できます。業務用仕様で素材もしっかりしており、繰り返し使いたいという上級者にもおすすめです。ホイップだけでなく、湯煎を利用したチョコペンの代用品としても使用することができます。リストの次の製品は、EE スイーツステンレス製絞り口金12個、グミパール金属、パールメタル、丸型、星型、花型、固め型などの基本的な形状の口金が揃っています。初心の方で、まだ一つも口金を持っていない方には入門編としておすすめの商品です。値段がお手頃で気軽に購入してクリームを使ったデコレーションを始められます。リストの次の製品はオーブンクッキングマット良品優先。シリコン製で洗って何度でも使えるオーブンクッキングマット。クッキーの下に敷くクッキングシートの代わりや、パン作りの時に下に敷いたりしてもお使いいただけます。鶏肉などをオーブンで焼きたい、という時にもお使いいただけるので、料理やお菓子とどちらにもお使いいただける便利な商品です。次の製品は、綿棒 35cm パール金属。お菓子作りやパン作りに興味はあるけど、道具にコストはあまりかけたくないという方におすすめの価格です。初心者でも使いやすい適度な長さと重さでお菓子やパン、パイ、タルトなど幅広い生地伸ばしに使用できます。両端が丸く作られているので生地を伸ばす以外にもくるみやアーモンドを叩いて砕く時にも重宝しますよ。次の製品はウィズシリコンゴムヘラ台、小2本セットタイガークラウン。
内部には特殊金属製の芯棒が入っているのでしっかり持って使っても安心。耐熱性に優れているので高温、低温の調理でも使えて丈夫で長く使えるゴムベラです。柄とヘラ部分の一体型なので汚れもすっきり洗えて衛生面も安心。シリコンゴムのヘラはボウルや鍋に当たっても傷つけません。リストの次の製品は耐熱ガラスボウル 2.5 リットル外径 25cm、いわき。いわきも耐熱ガラス食器、調理器具の老舗ブランドです。この耐熱ガラスのボウルもシンプルで使いやすいデザイン。250ml、500ml、900ml、1.5 リットル、2.5 リットルとパイレックスより小さめのサイズも揃います。もちろん、電子レンジオーブンで使用可能です。次の製品は、ハンドミキサースピード5段階切り替えドリテック、ビーター中央の柱を外した設計なので、他の製品に比べて洗いやすくなっています。また、使用中はビーターをつけたまま立てておけるため、泡立て、具合を確認しながら調理可能です。スピードが5段階で調節できるほか、使い終わったコードとビーターを収納できるケースが付いている点も便利。値段も手頃で使いやすいハンドミキサーです。リストの次の製品は泡立て器 25cm ステンレスパール金属パールメタル。シンプルでオーソドックスなデザインなので飽きがきません。柄の部分もステンレス製なので清潔に使えます。力を入れやすく使い心地もバッチリ。重さも 100g 未満とちょうど良いです。しっかり泡立てられて、値段もリーズナブルなのでコストパフォーマンスに優れた商品です。リストの次の製品は、EE スイーツ二重網、自動粉ふる LL パール金属。中の網が二重構造になっているため、二度ふるいにかける必要があるお菓子作りでも一度で済ませることができます。網が二重である分、詰まった粉を掃除しづらいのが難点ですが、食洗機対応なのが嬉しいポイントです。サイズは LL と大きめで、重さも 210g と少々重ためですが、片手で使用することができます。次の製品は、カラーキッチンタイマーウィズマグネットダルトン。サックスブルーのほか、赤、オレンジ、グリーンな6色から、キッチンのインテリアに合わせて選べます。ジリリリリという音もアンティーク風なデザインとマッチして素敵です。裏に磁石がついているため簡単に冷蔵庫にくっつけられ、ゼンマイ式なので電池不要なのもポイントです。次の製品は液体と粉の両方測れるメモリがついた軽量カップハリオ。赤と黒の分けたメモリカラーで見やすさ抜群。赤はミリリットル表記。黒は小麦粉や砂糖のグラム表記で中からもメモリが見え、これ一つで簡単に測ることができる優れものです。耐熱ガラスなので熱湯や食洗機、電子レンジに対応しています。取っ手付きで持ちやすく使い勝手のいい商品です。次の製品は軽量スプーン3本組パール金属、パールメタル。大さじ、小さじ、小さじ2分の1の3本のスプーンがフープでまとめてあるシンプルな軽量スプーンです。浅めの作りなので、味噌などペースト状の調味料をすくっても取り出しやすいのが便利です。柄の長さも短すぎず、オーソドックスなタイプで価格もお手頃。愛着を持って長く使用できそうですね。リストの次の製品は防水分かれた2タ。IP65 の防水、防塵仕様があり、小麦粉などの粉を測っても内部に入り込むことがなく、本体の水洗いも OK。毎日の料理だけでなく、粉物を扱うお菓子やパン作りに使うこともおすすめです。0.1g から計量できる微量モードや、牛乳やお水など液体をミリリットルで表示するミリリットルモードも搭載。計量皿部分はボールなども滑らず計測できるシリコーンゴムがついています。このリストは理にかなっていると思いますか？コメントを残してください。ビデオの説明に製品リンクがあります。
最新のレビューに追いつくために、チャンネルを気に入って購読することを忘れないでください。